いやもう朝めちゃくちゃ寒いのに、あれですね、外出ると全然寒くない。なんか来週から寒くなるみたいですね。ほんとやだやだ。はい、ということで今週も頑張っていきたいと思います。まあ今週はもう大会2週間前なんでね、練習も大詰めなんで、しっかりやっていけたらなっていうふうに思います。ではまず早速会社に向かって頑張っていきたいと思います。12.5 だね。めっちゃなんかもうボコボコして固まっ。はい、終わりました。これからジムに向かいたいと思います。今日はベンチですね。多分ベンチも今日がマックス重量を持つ最後の日かな。はい、まああと2回ぐらい多分ベンチはやるんですけど、頑張っていきたいと思います。とりあえずジムに向かいたいと思います。終わりました。ちょっと今日は疲労が残ってたかな。まあでも一応125普通に上がったんでいい感じですね。あーすっげー疲れた。もう今日早く寝よう。ちょっと帰ります。なんか微妙っすね。なんかちょっとね、かっこいいデスク周りをね、徐々に作っていこうかなと思って試しに買ったんですけど、まあ安物だとやっぱこうなりますね。まあ大丈夫です。
そのうちマジ金かけて持っていくと思うんで、はい。いやーちょっと仕事が終わらなくて結構遅くなっちゃって帰ろうと思ったんですけど、もう再来週試合だからちょっとあれってね、疲労残したくないんでちょっと今日無理くり行きます。はいはい、いやー疲れましたね、マジで。なんとかデッド上がりましたね。結構この疲労感であのデッドは良かったんじゃないかなって思います。試合が楽しみですね。はぁ、ちょっと明日もジムに行けます。今日全部練習できなかったんで。今週はと頑張っていきたいと思います。今日はリモートですね。ちょっと銀行とかも行きたくてリモートにしました。はい、まあ昨日の疲労がちょっとまだ抜けてない。眠い。仕事頑張っていきたいと思います。今日も終わりましたね。ジムに行きたいと思います。髪このままでいいよね、めんどくさいから。はい、なんとかメニュー終わりましたね。もう重たいのは持たないです。来週は軽めにフォーム練習ぐらいかなやって試合当日って感じですね。はあ、疲れた。しっかり休んで試合に臨みたいと思います。